はい、皆さん、こんばんは。こんにちは。そして、お晩です。ヒゲチャンネル、ヒゲでございます。ですね、新年、一発目にね、外れる動画を本人、自称縁起のいい初日の出の動画をお送りしたつもりなんですが、いまいち不調でしてね。そして、前回が札幌諏訪神社さん。なぜ北海道なのに諏訪神社なのかというね。まあそういう話も含めてね、諏訪神社さんに初詣に行った様子、そして綺麗な花手水をねお送りしました。そして今回、新年第3弾、そしてこれが103回目の動画、103本目の動画になりますね。で今回何やっていくかというとですね、まあ怪談でもありません。もちろんこの通りでロケでもないんですがね、昨年に、ちょうど100本お送りした動画の中をね、一応この年末年始かけましてどんなのを送ったんだろう、あるいはどんなね動画が割と受けてこう本数というか回数見ていただいたんだろうということをね、自分なりにこうまとめてというか統計を取ってみました。でやってるうちにね、その数がうんぬんか視聴回数がうんぬんよりもね、そういえばこの時こんなことあったなとかね、そんなことふと思うに至りましてですね、今回は各ロケ地、ロケに出かけた際に起こった、怪現象なんかをね、怪現象ってそんな大したもんでもないですがね、皆さんに、自分なりに振り返って、この時こうでしたっていうようなお話をしていこうと思います。そして最後にはですね、比較的最近、これ年末だったかな、確か。生配信でね、怪奇スナック竹千代さんに出させていただきましてね、池田達夫先生とまたね、今度は生配信っていう本当に直接配信の中でお話しする機会っていうのをいただきましてね、これもしよかったらね、竹千代さんの多分アーカイブ残ってるはずなんでね、私や池田達夫先生の年末の生配信っていうのを見てもらえれば出てるんで、それも見ていただければいいなと思うんですがね、実はですね、前々に送って、これ本物ですよっていう鑑定をしていただいた写真、それと新しく2枚かな、確か送った写真がまあその画像を見ながらね、池田達夫先生の何て言うんですか、診断というかな、まあ結果だけ言えばまずはどちらも本物でしょうということでした。で、この白が強調されてるのはとかいうそういう個別な説明をね、最後の最後にその写真見ていただきながら、私が池田先生から受けた話をね解説していく、そんな今回動画になると思います。それではヒゲチャンネルよろしくお願いします。それではね、昨年、ちょうど100本、お送りした動画のことについてお話ししていきたいと思うんですがね、実はですね、その前にね、実はですね、先日もコメントの中にもあったんですよね、この顔と見合ってないぞ、このリラックマがというかね、あとまあ個別な質問で、それ何が飾ってあるのみたいな話はね、こちらにサインなんかあったり、これ誰のサインなのなんとかっていう問い合わせが実は何件か来てましたね。それについて、まず最初にね、これは何なんだよって、実はあんまり映ってないけど、実はこんなとこにもね、実はこれジャンバーなんですよ。ジャンバーがかけてあったりとかですね、何のジャンバーなんだね、実はサイン書いてあるジャンバーなんですけどね、そんなものをまず皆さんにね、今年はこんな感じでお送りしますみたいのをまずお見せいたします。ぜひご覧ください。どうぞ。こちらがですね、よくコメントでいただくね、私のその人相と不釣り合いだという評判のリラックマの、実はこれねバッグなんですよね。バッグをね
置いとくのもあれなんで、ここにただ安全ピンかなんかで引っ掛けて釣ってあるというね。そしてこちらがですね、実はまだ10代の私とですね、レインボーですとかディオか、この時もディオだな、なんかのでずっとベーシストとして活躍したジミー・ベインと10代の頃の私の写真と、その昔札幌にやってきたディオの面々。ボーカルのロニー・ジェームス・ディオはご存知の通りもう亡くなられてますんでね、手に入りませんね。もうね、赤字覚悟でね、札幌にアメリカのサーキットした時のフルセットをほぼね持ち込んで、札幌でレインボー時代にライブやってね、女子高生が亡くなったお詫びをしたいから赤字でも必ず札幌に入れてくれっていうことで来た、その時のこれサインとかですね。残念ながらね、ちょうどカメラ持った人がこの時にしかいなくてですね、ジミーとの写真しか撮れてませんがね、それぞれこの他にもG ジャンとかにもサインもらってますね。でこれあれですね、ごめんなさい、ちょっと反射して見づらいかな。実はね、見えるかな、新日本プロレス、今は分かんないけど当時新日本プロレスのエースでした棚橋選手、たまたま私が冬の除雪系の仕事をしている時にですね、雪捨て場を作成して作ってる時にね、ちょうどロケにすぐそばまで来てて、あれ棚橋さんですよねなんつったら、応援ありがとうございますつってこうやってサインしてくれたと、なかなかいいやつだったぞというね。そして普段映りませんがね、あんまりあれなんで見づらいんですが、ピンクのアン・ルイスさんのサインですね。上の方映すと私の名前が書いちゃってるんで映せませんが、その昔札幌にアンさんが来た時にね、可愛がってもらってたドラムの茂木さんが「おう、アンのサインもらってやるよ」って言ってね、僕を連れてってくれて、それ以来アンさんともちょっとね何年かライブに来るたび交流してました。で上がかりゆし58のタオルですけど、これ宮平さんのサインとね、これガンジの生配信でね、投稿怪談大会やった時に宮平さんが私の話を最優秀に選んでくれてね、僕が語ってみたい怪談だと言って選んでくれて、記念品にですね、このかりゆし58のツアータオルに、宮平さんとガンジーのサインをしていただいたもんですね。これ、いいやつですよ本当に。七不思議さんとこの築地の健吾くんがね、実は私頼みも何もしてなかったんですがね、確かねシワパグさんか誰かがね、ライブの会場にね、ヒゲさん来たら渡してくれって預かってきたんですってわざわざね、築地の健吾くんが前もって持たせてくれてたというね、ありがたいもんですね。そしてこれが新しく来た、新しくここに配置しましてね、いわゆる A4 サイズの額縁にね、鉄板を入れまして、それにこう買った去年か買ったマグネット、こうやって飾り付けてます。今年からスタートです。そしてこれ我が家に実は嫁と2枚来た新しい JRA のカレンダーと、これ相互フォロワーの片山幹事の私の似顔絵を描いてくれたやつが未だにここにありますね。そしてこれも新しいですね。オカルト造形部さん B サイドね、あるいはようチャンネルのようちゃん、このあとしょうやんとね2人でやってるチャンネルの記念の缶バッジが先日ね届けられまして飾らせていただいてます。そして何を隠そう、これ実はね、はい、鹿の頭蓋骨を友人から
もらいましてね、私ね、実はこれ自分で作ったんですね。塗装したりですね、白いセメントで補修して、こう骨の外観がなくならないようにというか失われないような細工をしましてですね、私が自分で作った鹿角のトロフィーですね。鹿角っていうのはこれ鹿の頭だよね。はい。はい、そういうわけでですね、今年お送りするバッグにはどんなものが飾ってあるのかなんていうまず説明をねさせていただきました。そしてごめんなさい、私ね愛煙家ですのでこのままタバコ吸いながらですね、話を進めていきたいと思います。昨年ね、古い順番からこうね見てって一番実はバズったというかな、まあバズったってね何万人の登録者のいるチャンネルから見たらわずかな量でしょうけども、200今7人かな登録者がねの中で言えば目いっぱいな、600何十回見られてるのかな。それがねなんと最初に出した一番最初の動画怪奇スナックというね私が若い頃に体験した体験談、まあ怪談かな、その話が実は一番回ってるっていうね、それにまず驚きました。そして古い方から見てきますとねまあ怪談シリーズがずっとありまして、ロケ動画の中でね手稲ね手稲山というね場所ですけどね、実はこれねやった後に分かったんですがね、2024年だったかな、1月とかちょうど今ぐらいですかね、手稲でね冬山登山やって亡くなってる方いました。はい。見つかったのは確か5月とかかな、ご遺体が見つかったのね。で近所の山でね、スキー場なんかもありますし、すっかり観光的な山として定着してる手稲山なんですがね、そういったやっぱり怖い一面もあるんですね。で私がまあ手稲で体験した怖い話なんかもずっと過去動画たどっていただくと出てくると思うんでね、もしよろしければね、あの時何の動画かな、ごめんなさい今タイトル思い出せませんが、そんなのもあります。そしてこれね手稲のボブスレーコースというかボブスレーのあれ施設建物跡ですね、オリンピック遺産ということで多分手稲山のロープウェイロケしたりね、あとそのボブスレーのねあれは何になるんだろう、センターというかスタートなのかゴールなのか、そういう設備がねコンクリートの基礎だけ残されてあとなくなってしまって、これもいずれ風化してなくなっちゃいますねきっとっていうようなレポートをしてるんですね。この時ね私多分ね昨年中実は一番驚いたのね、行ったとこ方々にまず熊の看板はありました。私が行った直後に熊の看板が上がるとこも多々ありました。でも私が一番怖かったのはこれ手稲山そのボブスレーの設備の中にあったね無数の蛇の抜け殻と生きたコウモリね、私何を隠そう本当にこの蛇ダメなんですよね。どうやって仲良くなろうと思ってもなれないです。もう見た瞬間に悲鳴なんですよ。でそういう蛇の抜け殻が多数見かける中でね、やばいぞこの建物、このコンクリの中とか壁の中とか蛇いっぱいいるんじゃねえかと思ってね、恐る恐る入ってこう蛇どっかにいないかと思ってね行くと、突然上からコウモリが降ってきて悲鳴でした。はい、私のこの悲鳴を聞きたい方、丁寧のそのボブスレーとか多分サムネがコウモリがちょろんと天井からぶら下がってるサムネかなんかのタイトル忘れちゃいましたが、そういうのもありますんでね、よろしければね、これある意味ね私物理的に一番怖い体験はこのコウモリでした。はい。でもっと言いますとねコウモリも出てきたんですがね、まあ動画の中には残ってませんがね、あれはどこだ、三笠じゃないな、夕張だ、夕張のねお化け屋敷の廃屋なんつうのにも行きまして、これ実はねロケとしたらやってる本人がね一番面白かったです。はい。でちょうど録画を止めた時にね実はコウモリ出てきまして、実は悲鳴を上げてたんですがね、
その姫録画されてなくてお届けできませんでした。ただねコウモリ出てきて怖いのもあったんですがね、やっぱりこうなんだろうな、その人を怖がらせるための仕掛けがねそっくりそのまま残ってて、無意識でなんか踏んだと思うとね、作り物とはいえね外葉踏んでたっていうね、ああ外葉踏んじゃった、ああってこうその外葉を映してるとね、すぐにうちの鬼嫁がですねさらに踏むというねなんとも罰当たりな、そういう意味もひっくるめてですね、これ夕張のお化けお化け屋敷の回ね、おどろおどろしい女性のこう幽霊のこうサムネイルだと思うんですがね、それ、ぜひもしよかったら見てみてください。私の中ではあれ実はロケの中で一番楽しい部類のロケでしたね。そして何といってもですね、このロケで、私の中でやっぱり地味に怖いのがね、イオンシリーズ。イオンってね、真鍮のねあの方の一族がやってるスーパーイオンじゃないですよ。ではなくてイオンですね。異なる音が入ってるってやつです。で見てるとまず最初にそのことに気づくきっかけになったのがですね、千人塚っていうね、その当時の囚人たちが、理由はどうであれ亡くなった人間を埋葬合葬している碑というか墓というかな、千人塚っていうものがねあるんですね。これ三笠の奥の方ですね。これ多分空知修士館のなんていうんだろう、管轄の中で死んだ囚人たちを慰霊するもんなんですがね、ここで墓石の前に立って私ね、この墓はみたいな、この合葬碑はみたいな話でこう埋設的に話してるそこでね、なぜかやたらこのマイクにカチカチバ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 チっていうノイズ、普段でも入りますよ、ちょっとぐらいはね、バチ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 、その音声のさ、あるいはこうマイクと何かがちょっと触れ合うなんていうことでもバチバチっていうノイズは入りますけど、入り続けるんですね、バチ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 にね。でかなりこう聞き取りやすいように編集はしててもその存在ははっきり聞こえるというね、そういうイオンが千人塚っていうね回に、入ってました。そしてもう少しあれしますとね、夕張バリバリ夕張編とか書いてね、夕張のロケ行ってたその中にね、北端夕張新炭鉱ってかつて我々世代だと知ってると思います。北海道その夕張でね、夕張が廃れる一つの要因になってしまった、大きな要因になってしまいました。北端夕張新鉱で新炭鉱でねガス爆発がない炭鉱の中でね、構内で爆発が起こって、90何人だかな100何人だかな亡くなってるんですね。でそちらの結局その入り口にあたる場所にね、そのまま壊さずにこう人が入れないような細工をしましてね、こっから北端夕張新炭鉱の中に入る坑口があるんですって、そういうトンネルをこう鉄格子で塞いで、でその隣に慰霊碑なんかを置くっていう場面でね、で私はその旧構内入り口のそのトンネルをまず行きましてね、独特でしたね。本当にひんやりして冷たい、なんだろうな、もうあれは完全に霊場でしょうね。そういうとこです。簡単に話してますがね、本当にちょっともう行った瞬間からって感じる数少ない場所の一つだと思います。はい。でそれを見た後にですね、その横の方にある慰霊碑をこう回ってですね、で残念ながらね私準備不足でお線香だのお花だのも持ってけませんでしたのでね、私この通り普段からねロングピースっていうこのタバコ吸ってます。未だに水蒸気はダメです。煙が出なきゃ絶対ダメな人なんです。でこれをやっぱり胸ポケットに入れてましたんで、その慰霊碑にね、
お参りする際にタバコに火をつけてね、お線香のように立てまして、でこうお参りしてぐっと顔を上げた途端でしたね。さーって周りの木がね、嫌な感じじゃないです、本当に爽やかな音、さーって全部が揺れるんですよ。あれはでもね、正直脅されてるとかね、悪い感じしませんでした。むしろね、歓迎されてるのかなって、いやよくタバコくれたのはお前一服したかったんだっていうね、そういう喜びの表現だったのではないかと私勝手に思ってますけども、そういう体験でした。ここね、夕張は本当に何だろうな、廃お化け屋敷もそうですね。でいろんな廃墟ちょろちょろ巡ったりとかですね、まあね、あとは本当ならね、自治体の昔のやり方、運営の仕方の批判についての動画も撮ってたんですがね、配慮して流しませんでしたね。なんかオカルト的な話をするのに政治的な話あんまり織り込むのもどうかなと思いましてね、それは流してませんがね。ただ潰れました、倒産しましたっていうね、外国人たちに売られたホテルなんかはちょっと批判を込めた動画もお送りしてるはずです。でこの本当夕張、なんか内容の濃い本当にロケになりましたし、我々夫婦2人にとってもね、いろいろ思い出深いロケであり旅でありということになったんじゃないかなと思います。でその後ですね、小樽余市方面のロケへ行ってるんですね。その中でも特にね、小樽余市方面にまたがってね、3カ所ぐらいストーンサークル、だから現代人の怨念がとかじゃないですね、かつて古代人と呼ばれるような人たちがですね、だから古代神みたいなもんですよね、言えばね。こう石を環状列石といいまして、こうね、サークル状に広いところにこう並べましてね、でその真ん中にもこう火のようにね、自然石を立てるような置き方しまして、でそこにこうやってお参りをしてたと、こうなのかこうなのか分かりませんがね、そういう場所に行ってきましてね、でものすごく神聖な空気を感じたところ1箇所ですね。そしてかつて私が行った時には、こんなに荒れてたっけっていう感じの場所が1箇所ありました。名前は申しませんが、見ていただければ分かると思うんでここでは今名前言いませんがね、その環状列石の中でね、私がこう昔こんなことがあったんですよみたいな確か解説してたのかな。これ一番実は怖かったですよ。しかもその時には気がつかないんですね。編集してて気がつくわけです。でこうなんか話をしてる、その話にかぶさるのか、話終わった途端だったかな、はぁっていうね、低い男性のなんていうんですか、呼吸音ですかね私の話にかぶさってきてたのかな。もちろん周りに男性なんかもいません。誰もいないんですよ。私とちょっと離れた位置にうちの嫁がいただけですから。なのにこの男性の、明らかに男性のうめき声のような呼吸音のようなはぁっていうね、低いしわがれたような声が入ってたって。これ実はね、その時には気がつかずに、私ちょっとふざけてね、なんだろう、石の塔のとこにこうやってお参りなんかしてふざけてましたけど、その昔にもやっちゃってたんですけどね、そのぐらい別に怖いなと思わなかったんですが、帰って編集するとなんとそんな人の呼吸音というか、そういうものが入ってて、編集してる時にと思ってね、怖っと思って、そういう体験をしましたね。であとイオン関係でいうと、あとの新登別大橋かな、橋の上じゃないんですよね。橋のところに実はパーキングエリアがありましてね、新登別大橋のその渡る手前のところにこう公衆トイレと車のパーキングエリアがあります。で
それも昼なんですよね。明るいうちに一回見て、そして夜にまた来ようということで、明るいうちのその動画を撮ってる間、トイレでね、こんななんかトイレやトイレの上の方のその小屋っていうかな、いおりというか、なんていうんですかね、ああいうもののところで人影を見るなんていう話がありましてね、なんていう解説をしていると、トイレの中でね、これまたちょっと変わってるんだよな。普通の呼吸音じゃなくて、まるでダース・ベイダーとかね、あと楽器やってる方は分かりますね。ギターなんかに使うエフェクターね、エフェクターでエフェクト処理したような呼吸をね、ほんとダース・ベイダーがシーはーみたいなのありますよね。ああいった感じの音、もちろん私しかいませんよ。そういう音を拾ってたんですよね。まあもちろんその時には一切分かってないです。私普通に話してますからね。でこれも帰ってきて編集の時になんだこれみたいなね。あとはですね、残念ながらマイクで捉えてはいなかったんですが、これも登別東野の時ですね。なんとね、登別東野の方のロケ行ってみませんか、もしよかったら燃料代や経費ぐらいお支払いしますという方が実は既得な方がいましてね、いやそれならっていうことで、行かせていただきまして、その撮ってきた動画の中でね、パンストホテル、それもパンストホテル2回行ってるんですね。最初の動画でも危なすぎて暗い中では入っていけませんっていうことで引き返した動画こっちなんですよ。で昼にまたうちの嫁とこう全部の部屋を回った動画も撮ってますが、夜に回って、ちょっと足元からいろんなもう本当に危険だからこれやめときますわ今回って言ってやめた、その断念した動画ですね。残念ながらこれは音としては拾ってませんでしたけどね、解説しながら建物の中に入っていって、でこれがねそのパンストホテルで有名なのはそのホールっていうかエントランスになってれば、これそうそう他の YouTube でも見たことあるなーなんていう感じでこうエントランスへ行くとね、エントランスにその階段あるんですよね。そんな長い階段じゃないですけど2階から1階へ降りてくるような階段、その階段をさファファファタタタ、ね、ゆっくりから、ちょっと駆け足気味に降りてくる足音が聞こえましてね、ただ確証もないですしね、私なんとかこれ怖がってないように偽装しようとしたんですよね、おそらくね。で他の部屋をこうね、こここんなんなってますわとか言いながらね、そのくせこう急ぎ気味に今日はやっぱりやめますねなんて建物の外に出ちゃってるんですね。その慌てたっていうのが実はその足音、アタック音がない余韻倍音だけのような足音ね、ターの方のぐちゃっと踏んだ瞬間のもんじゃなくていうね、そういう足音を2階から下に降りる階段を降りてくるのははっきり分かったんでね、私実は相当慌ててたと思います。そういう異音も実はマイクでは拾えませんでしたが、それは逆にマイクでは拾えず私が自分で感じてたっていうね、そんなこともございました。そしてですね、ごくというか比較的最近です。年末年越しスペシャルということでですね、私ね約100分ぐらいの語りを喋ってましたね。その昔の前のね嫁や家族とのいろいろなことが実はこの話に端を発して、実はこれ怪現象もひっくるめて何か実は自分のところに家に家庭にそういった霊障を及ぼしたんじゃないかというそういう問いかけ的な、お話なんですけどね、オレンジ色の道場儀ですかね。でこれ川名先生にもね本に書いていただきまして、川名先生の本では確か柿色のね、柿色ね、オレンジじゃなくて柿色のなんちゃらかんちゃらみたいなタイトルだったと思いますね。ぜひとも川名先生の本からそういうタイトルを探して買って読んでみてください。この話をしてて本当に終わりがけぐらいですね、実は私のこっち側って何もないんです。
いわゆる茶ダンス的な食器棚的なものがあるだけです。でその奥っていうのはね流し台所とかもあるんですがね、もちろん録画してる時は誰もいませんでした。これはもうはっきり音がもう入ってますし、その入った音に対して私がね今聞こえましたねっていうことも言ってるはずです。ただ100分ぐらいある動画ですから、その後半の方でね、どこだどこだで探すのもよし、今諦めて100分作業用に流してる中で、見つけていただくもよしなんですがね、これは嫌だったですね。いよいよ話の締めに入るぞっていうね、締めに入っていくんだぞここら辺からっていう時にドンってね、いや今音聞こえましたね、嫌ですね、たまにあるんですよ。うちの2階も実はねご老人の孤独死があった家ですからね。そしてこれについても私警察なんかのこともひっくるめていろんな体験してるわけですよ。そういうことで言えばあまりここもよろしくないのかなとは思いつつもですね、でこうやってお送りしてる中でねドン嫌ですねとかね、今音聞こえましたかね、入ってたらいいですねなんて言ったらまたドンって言ったんですよね。そういうのもありまして、これがやっぱり一番はっきり強烈だったんじゃないかな。意思表示があったというかな。今こうね話のしまいがけ、話の核心に触れようとするところでこういう音がね、なぜか入っちゃいます、こういうことありますねって言ってたらまたドーンってね、明らかに回答だったんでしょう。で、こんなことがありまして、そして自分とこのチャンネルヒゲチャンネルではないですがね、怪奇スナック竹千代さんでね、初めはゲストで池田達夫先生、テレビなんかの心霊番組でねよく芸能人の方と一緒にロケ行ったりするような有名な霊能者というか心霊研究家といえばおそらく心霊研究家で正しいのかなきっとね、池田達夫先生ね、テレビなんかの昔のあれがあったら見ていただければすぐこの人っていう方だと思います。我々昔からのオカルトファンはよく存じ上げてる存在ですね。池田先生が出られるというんでね、急遽この写真どうなのかな、もし池田さんに聞ける機会あったら聞いてくれよってことでね、怪奇スナックの竹千代さんに LINE で送ったんですよ、写真をね。そうしますとそれがその生配信で、見てもらってね、皆さんには1人しか見えてませんか、私には3体見えますということでね本物ですよなんつってね、で私がその急性心筋梗塞で死にかけたその日の夜にやってきた私からすれば死神のような存在ね。でそれが私の部屋の窓を覗きかけてやめで隣の部屋に行ったそのお隣のご老人が容体が急変されてその日の深夜に亡くなったというね、なんとも怖い体験でしたけども、その写真がこれは本物ですよで分かる人が見れば3体ぐらいいるの見えますねっていうそんな話だった。でその後に、昨年末に今もう一度ね池田達夫さんを呼びますね、生配信でやりますね。でそんな時にちょっと竹千代さんからも打診をもらってね、池田達夫さん出るんでよかったらどうだいなんていう話があって、それだったらこの間見てもらった写真もいいんだけど他にも2枚ほどあるからその写真も見てもらえればいいなっていうことでね、その写真を送ってその2枚ともが結論から言います。やっぱり池田先生曰くおそらく映っちゃってますねっていうことでした。いやでしょう、私はもう間違いなくこれそうだと思います。その上で皆さんにお知らせしてるわけですからね。で、その写真ねここで口頭で言ってもその竹千代さんの生配信を見てない方にははあっていう話になっちゃうと思うんで、ここで、私の話を一旦切ってねその写真を見ていただきながらその写真の解説をしようと思います。ということでですね、昨年中大変お世話になりましたというお話とですね、今年これから何をやっていけばいいんだろうというね、この今回の103本目の動画です。今回は
この辺でこのままね、心霊写真と思えるものを写して、その病院のやつはもう何回かやってますんでね、病院のはやらずにですね、私が平和の滝で撮影したというか、うちの嫁に頼んで撮影してもらったんだよね、これな、正確にはな。俺にはここでこんな感じのものが見えるんだっていう再現をして嫁にシャッターを切ってもらったら、っていうものが2つほど2枚ほどね映ってたという画像を見ていただきながら解説を添えるなんちゅうんだろう、今から動画をお送りします。どうぞ。はい、こちらがですね、札幌の心霊スポットとしても有名な平和の滝の最寄りのバス停、そしてこのバスの展開場になってる待合所ですね。こちらでね、こうやってしなだれて、女性の姿をよく見るんだよということで、うちの嫁にシャッター切ってもらったらこんな感じでした。もう分かる方だったら分かると思います。私のちょうど腕の上にこうね、顎を乗せるような形に、見ようによってはね、女性のようにも見える、あるいはこうパペットとかね、くるみ割り人形のような表情をした霊的なものが見えます。で、この右側に白い影がいるんですが、ここにどうやら他に2人いてですね、そのうちの1人は昔から私ヒゲをですね認識していて、あんたが行ったから出てきたからこの霊とは極力距離を置きなさいというような話。だから中途半端な気持ちで拝んだり沈めたりするようなことせずに、もう感づかないふりして無視しなさいと、そんなアドバイスが池田先生からあったこんな画像になります。そしてこの時ですね、実はうちの鬼嫁が珍しくですね、なんか髪引っ張られたって大騒ぎした場所でもあります。こちらがですね、札幌市でもトップクラスに有名な平和の滝の公衆トイレです。そして私がね、ここでこういう風にだらーっとした若い男見るんだよなという感じの再現をしながら嫁にこれシャッターを切ってもらったところなんですね。そうしますとね、今まだわからないかな。これでもうお分かりになられますね。わかる方ならすぐ分かっちゃうかと思うんですが、念のため、このね、真っ白に浮き上がってくるというのは、どうやらね、亡くなった年代が若い方が割とそういう映り方するそうです。池田先生のお話ではですね。若い、おそらく男性だろうというこちら、そしてこの私が立っているこの姿見てわかる通りにね、実はこちらの公衆トイレで、専門学生だか高校生がね、首をつって亡くなっている。で、この私のいたところ、特にそんな映り込みのあるようなものはありませんよということで後日撮った写真ですね。そして最初にあったトイレはもっと左側にあって、私の上司が焼身自殺してます。